眉間に舌を寄せないで英語を勉強するためには褒めればいい。とにかく褒める、褒める、褒める、褒める。だって褒められたら嬉しいじゃん。というわけで褒めるんですけれども、その褒めるときに、まあ、褒められたら嬉しいから何でもいいから、あ、いいなって思ったら、それこそ感情を表に表すということ。ちょっとお、いいなって思ったら褒めよう。例えば You look nice でもいいし、それにちょっと強調して You look very nice でもいいし、 You are amazing でもいいし、 I love your dress でもいいし、 You're fantastic でもいいし、入ってきた瞬間に Oh my god You look lovely でもいいし、 Fantabulous でも Marvelous でも Amazing でも何でもいいんです。素敵だなっていうことを伝えたらそれで OK。 言われた方はありがとう、 Thank you って思うわけですよ。でもちょっと注意点として、たまに You look nice today って言うと、今日以外はなんか自分しょうもないねって言ってるように聞こえないように、特に今日素敵だね、かっこいつも素敵だけどって言いたいときは You look nice especially today とか You look especially fantastic today とか言うとさらにいいかもしれませんね。例えば海外に出張に行って会議があったり、コンフェレンスに行ったり、あのなんちゃらかんちゃら家電フェアとかに行った時に、こうバババババーって喋ってる最後に By the way, I love your shoes とか By the way, you look so nice とか言うと、言われた方も悪い気がしない。まあ若干ちょっとナンパされてるのかなと思う人もいるかもしれないけど、その時にちょっとその仕事とはない会話で I love your tie とか言うと、すごくこう記憶に残りやすいし、ありがとねとなって人の心が伝わるね。というわけで、伝えながらも英語の勉強にお戻りください。